簡単いちごジャム教室へようこそ。おはようございます。今日もコモンス出版さんのプログラミングワーク2で始めていきたいと思います。はい、26ですね、26の後半ということで、26高速タイピングゲームを作ろうということで作っていっていました。で、ちょっと振り返りをしながら見てみたいと思います。もしかするとプログラム保存してなかったかもしれませんね。はい、じゃあちょっとカメラを切り替えてこちらですね。はい、今日もいちごジャムウェブでやっていきます。プログラム保存しましたかね。ファイルス、ちょっと怪しい気がしています。ちょっと一旦録画を止めて確認します。はい、確認してみました。10行目が n=65 のステップ4までやって、たんですが、今見るとですね、n=65 で始まっているものがありませんので、ちょっとプログラムを打ちますので、また打ち込んだら再開ということでお願いします。はい、プログラムを打ち直しました。ここまでですね、賢明な皆さんは保存してあったことをお祈りします。まだの方はですね、一旦これで画面を止めてこれを見ながら打ち直していただければと思います。で、一回実行しておきましょうか。まあ復習ということで、これで実行すると画面が消えて A、B、C、と押せば終わるというところまでがステップ4で、ここまで前半ということでやってきました。とこれでプログラム OK が出て終わっていて、このようになっています。今日はステップ5でかかった時間を表示させようというところから今日の内容になります。はい、60行でキーボード Z を入力したら60行に進むので、今は Z が終わったらここで OK って書いてありますよね。これで行がなくなるので、この次の60行を作ってプリントでティック時間ですよね、これを表示して60で割ると秒になりますよと、60で割ると秒になりますと。で、Z したら60進みます。60行では20行で戻っているのを10行に戻したらどうなるでしょう。キャラクターコードが65になって、ということで GoTo20 にしてみましょうと。10行に戻したらダメですねということで、かかった10行に戻すって書いてあるけど、プログラム自身は10行に戻してみますよね。早打ちの練習ができますということで、特に何か変えているわけではないと思うので、60行だけはですね、これでいいと思います。はい、じゃあこれで一回実行して、これでキーボードの13と表示されるようになりました。で、Z の後ろに出ているので、ちょっとロケートを入れて、位置を調整するというふうなのが追加されているので、LC の0の3のとすると、これで今ここに出ているのが0の3ですから、1、2、3、もう一回実行してみますか。ABCDEF
ABCDEFGHIJKLMNOPQRSTVWXYZ とというふうになります。はい、でここに3行ってことです。1、2、3行になってるんです。0から始まってるので0行、1行、2行、3行ということで、ここが0の3というところから書き始めるということになっています。はい、で次はステップ6、ランダムにアルファベットを表示させようと。アルファベットが A から順番に出てくるので覚えてればどんどん打っていけるんですね。私も今そんな風な感じにしました。これでは練習にならないこともないと思うんですけど、もっと難しくしようということでランダムで表示させるという風になっています。20文字入力したらプログラムを終わらせて、10行で乱数ですね、キャラクターコードの65から90までのアルファベット26個を出すようにしましょうということで10行を改造しています。10行を改造してここを乱数にしてますね。ランドにアルファベットは26個なので26で、65番からスタートということで、こういうふうな改造をして、で、5行を作ってます。さらに10行を改造して、5行に CLT と画面を消すというふうにしておきましょうと。でそして10行は N を作るだけ。こうしておかないと時間が毎回リセットされますよね。これで10行に戻ればいいということになるので、でここで10行に戻るんですけど、 N プラス1は必要なくなります。1つずつ増やさないのでね。でこれで20行に戻ると変わらないので、これで10に戻ると。改良したのでちょっともう一回プログラムを表示し直してみましょう。これでいかがでしょう。これで終わりの判定が違うような気がするんですが、10でランダムで表示されるので N を大きくする必要はありませんと。でランドで61から9までの数値を表示するので、これ終わらないんじゃないかな。これ91って出ないですからね。0から25までですから90までしか N は出ないので、ここの条件は必ずここに戻る、10行に戻ってきてぐるぐる戻って終わらないというプログラムになるんじゃないでしょうか。まあランダムに出るようにはなって、同じものも出るみたいですね。ただし終わらないというプログラムになっちゃっています。はい、ここまでがステップ6で、ステップ7はだから終わらないといけないですね。数字がある位置に表示されたらプログラムを終わるようにします。ある位置に。で50行65行を見ましょうと。 N が90より大きくなることなのないので、さっき私が言った通りのことが書いてあります。このままだとこの50行の条件成り立たないのでプログラムが終わりませんと。でここでスクリーンを使ってランダムに、スクリーン、ぶつかった時の判定に使ったやつですね。スクリーンを使ってランダムに20個文字を入力したら終わるようにしましょうと。スクリーンは指定した位置にある文字のキャラクターコードを返してくるので、画面に文字がない時は0になってますと。で文字が出ると1以上の値になるので、その1、つまり1より大きい返してきた時に60行に進ませて終わらせようというふうにして、50行を改造します。1は左から19、上から0の1ですよということで、ここの if 文をスクリーンを使って19の0、これで20文字目っていうことになるんですね。0、一番上の行の。でこの時にが0だったら戻ると。まあ、何も書かれていない間は戻ると。で何か字が書かれたら60行に進むと。こういうふうにしましょうということでやってみましょう。じゃあ20文字私やらないといけないですね。はい。はい。
I N I L G S I B G R Q I P F U I I が多いですね。X で9で19秒と、まあだいたい20秒かかってないですから、1文字1秒ぐらいでなんとか打てているということが分かりました。ということで、ここで終わりが決まってステップ7までの確認ができたということで、ここまでがこのタイピングゲームですね、高速タイピングゲームを作ろうということで、終了ということになります。はい、いかがだったでしょうか。かなりゲームらしい感じがしますよね。まあ実用に即したタイプが速くなると。で、ちゃんと画面上で終わりを確認すると。まあ変数作って20になったらっていうのもありなんですけど、まあいろんなところ、いろんなこの後、まあゲームを作る場合にですね、この画面に何かあるっていうのって、分岐するっていう風にすればですね、前は確か川下りゲームだったですかね、そこで出てきたスクリーンを使いました。スクリーンを使うと本当にいろんなゲームなりプログラムを面白く作ることができると思うので、このあたりもしっかりですね、インキーとスクリーンの組み合わせで、かなりゲームが作れると思うので、もしかするとそろそろテキストに沿ってというより、こんなゲーム作れるかなみたいなのを作っていってみるのもいいんじゃないでしょうか。はい、今日もご清聴ありがとうございました。このチャンネルでは毎朝朝6時にいちごジャムや M5 スタック、マイクロビット、それからスクラッチもやってみたいなと思ってるんですけど、スクラッチはマイコンじゃないんですけどね、そういうまあマイコン関連の動画を毎日公開していますので、もしよかったらですね、チャンネル登録していただいて、毎日お付き合いいただければと思います。今日もご清聴ありがとうございました。Thank you.